は、ほうせんです。今回は今日からやりたくなる文字をまっすぐに書くコツということで、なかなかまっすぐに文字を書くことが難しいですというコメントをいただきましたので、今回こちらのお悩みに答えていこうと思います。まずコメント本当にありがとうございます。この方のようにまっすぐに書きたいけれどなかなかうまくできないというお悩みを抱えている方はたくさんいらっしゃると思いますから、今回の動画で皆様とこの点について共有していこうと思います。結論はこちらになります。まず書き始めの位置は左上ブロックから、そして文字を書くときは間隔結構法を意識する、真ん中の位置に戻せる文字を覚えておく、この3点になります。それでは早速見ていきたいと思います。本日もよろしくお願いいたします。はい、それではまず1つ目の書き始めの位置は左上ブロックから、こちらについて説明をしていきます。こちらこのようなノートで見ると分かりやすいんですけれども、この線の上も含めて文字は左上から書き始めるものがほとんどです。例外はいくつかありますが、画面左側ご覧いただくと、日常でよく使われるこちらのフレーズ、よろしくお願いいたしますのくの字、その隣万年筆で書かれたいかがお過ごしでしょうかという文字に関しても、小さなよや過ごすという字は書き始めが難しいですが、それ以外はすべて左上の位置から書き始めています。例外として先ほど申し上げましたひらがなのくやの、カタカナのいやめやちは左上ではなく右上の位置から書き始めます。このように例外はいくつかありますが、多くの文字は左上の位置から書き始めるということ、まずは覚えておいてください。次に2番目のポイント、文字を書くときは間隔結構法を意識する、こちらについて説明をしていきます。まず文字は上下左右のバランスが取れていると美しく見えます。逆に言うと、どんなに筆やペンの使い方が上手でも上下左右のバランス、均整が取れていないと文字は美しく見えません。このように主に漢字なんですけれども、この上下と左右、そして斜めの線など均整の取れた文字の整え方のことを間隔結構法と言います。この間隔結構法にのっとって文字の練習をすると、均整が取れて安定した、そして形の整った綺麗な字が書けるようになりますから、ぜひ練習をする際意識して取り組んでみてください。では実際にどのようなものか、見ていきたいと思います。例えばこの位置から書き始めると、中心線を通り越して同じぐらいの長さのところまでペンを進めます。はい、こちら同じくらいの長さに書きます。縦の線も同様に、縦の線は下を少し長くした方が綺麗に見えますから、はい、このようなイメージで、文字を整えます。実際には横の線は右上がりですし、書道において左右の払い方も違いますから、もっともっと複雑なんですけれども、このような要領で、均整ですとかバランスを考えながら形を整えていきます。では左右の払いを紹介します。はい、こちらについてです。左右を同じぐらいの広がりで書いて、下のラインは揃える、そのようなことを意識して書いてみてください。はい、それでは最後のポイントです。真ん中の位置に戻せる文字を覚えておく、こちらについて、説明をしていきます。画面を少し拡大します。まず1画目が、中心線真上の点から始まる文字、例えばひらがなのうやえ、うかんむりの漢字などがあります。次に1画目が左右同じくらいの長さになる横の線です。こちらの例としましては、お世話になりますのせという字、
正しいという字や漢数字の語などがあります。宛名書きで住所を記載する際、市や区はこれらの特徴がある字ですから覚えておくと便利かと思います。このような文字で定期的に中心線からずれていないか確認をするんですけれども、確認をする際は、集中して文字を書いていると視野が狭くなりがちですから、少し、視野を広くして全体を見渡す気持ちで確認を行ってください。では続けてまいります。1画目を中心線の上に書くひらがなのこやまの字も真ん中の位置に戻せる文字だと思います。はい。またひらがなのいやりのように中心線を挟む文字も覚えておくと便利だと思います。こちら真ん中の位置に書きましたので、中心線は合っていると思うんですが、真ん中に線を引いておきます。はい。日常で文章を書くときは中心線を引けなかったり中心線がなかったりする場合が多いですから、このように中心の位置に戻せる文字をいくつか覚えておくことをお勧めします。以上のようにまず書き始めは左上のブロックから書き始めて、文字を実際に書く際は漢化結構法を意識して均整の取れた文字を目指すこと、そして真ん中の位置に戻せる文字で定期的に確認を行い正しい位置に戻していくこと、これらのポイントを意識して練習に取り組んでいただければと思います。いかがでしたでしょうか。本日も最後までご視聴ありがとうございました。私が運営する宝泉書道チャンネルでは日常で使える字の書き方を中心に動画投稿をしています。もしこの動画が参考になったという方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録、そして高評価ボタンをよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。失礼いたします。